うん。キャベツの美味しさを堪能するにはこのレシピしかないですね。今日は世界の料理出ました。フォーリーコール。フォーリーコール。これはノルウェーでございます。ノルウェーの国民的なお料理ということで、この、フォールというのは羊、アニオ、羊ね。めーコールはキャベツのことを言います。キャベツ。だから、コールはキャベツですから、コールスロー。そんなわけないですね。で、材料です。羊、骨付き。骨付きでなくてもいいんですけど、骨付きの方が旨味が出ます。5本で1460円。ちょっとお高いですけど、5人前。そして付け合わせに、これ皮のまんま、もう茹でております。必ずこれは付け合わせにお芋を使うという、もう茹でてあります。で、仕上げにパセリ。そして、白ワイン。粒の黒胡椒か白胡椒。これ黒。で、ロリエ。で、キャベツを使いますね。ここに2つキャベツあるんですが、皆さん、キャベツの、選び方をちょっとお教えします。まず、おへそ。じゃじゃじゃん。おへそを見てください。こっちが良いキャベツ。こっちがまあまあのキャベツ。でね、まあまあのキャベツ見てください。皆さん、ここなんかもう剥がしたように見えますでしょ。これはなんていうんですか、上がもうあれだから剥がしてるっていう証拠ですから、ね、小さくなっております。そしてここのツヤね。で、こっち見てください。ほとんど剥がしてません。で、500円玉ぐらいの大きさが理想的です。ね。この辺がもうはっきりともう剥がしてるっていう、がわかりますよね。この後、ツヤ。そして、ひっくり返して、もう重さも、これね、これもうずしんと重いです。ずしんと。そして、なんかツヤっぽい感じ。ね。ツヤっぽい感じ。で、こっちの方がもうずしんときてますし、こうやって見分けます。よろしいですか？裏を見て、ね、剥がしてる形跡がないか。ね、これはもうほとんどないです。で、500円玉、ね、ぐらいの大きさで、ツヤっぽいです。ね、こうやって、見分けます。今日は、このキャベツを使います。まずこれはです。これ今日1個分使うんですけど、これをね、これよく洗っておりますので、こうやって、よいしょ、よいしょ。スイカを切るようなイメージです。よいしょ、よいしょ。ね、今日は気をつけてください。よいしょ、よいしょ。こうやって芯をね、残すと崩れにくいので、皆さん、芯を残してカットしてください。これね、筋ね、皆さん、ちょっと手間なんですけど、こういう脂身のある時にちょっと包丁をちょっと入れてあげると、この油から早く、カリカリに焼けて、油が出ますので、ちょっと一手間ですけど、こうやって。ポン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 と切るぐらいの感じ。そして、塩コショウ。身が、赤いので黒コショウです。ちょっと気持ち多めに。骨から旨味も出ますので、まあ骨付きがなければ骨付きじゃなくても結構です。できれば骨付きの方が旨味が出ます。大きな鍋を用意してください。これは名古屋の鉄鍋ですけど、なければ、皆さんの大きい鍋をまずキャベツを引きます。下にキャベツです。キャベツを引いてください。これから1時間から2時間ぐらい煮込みます。すごいですよね。あ、崩れました。そうしたら、羊を入れてください。羊を骨付きのまま
はい、羊が入りましたら黒い胡椒ね、適量です。ロリエも入れちゃいましょう。そしてまたキャベツを入れます。よし、なんかお漬物見たくなってきましたけど、お漬物っぽいです。よいしょよいしょ。はい、細いキャベツも。はい、そうしましたら、白ワイン。そしてお水。下下に入れます。はい、で軽くお塩軽くです。そしてここで強火にしてください。一度沸騰させましたら、1時間から2時間、まあ1時間ぐらいでいいと思うんですけど、様子を見てみます。まあね、この調子で1時間煮込んだらもう完全に火が通りますので、はい、皆さん見てください。で、これは普通羊とかってこう炒めるじゃないですか。それを炒めずにね、こうやって水にしてね、もうキャベツっていうのは本当世界中に皆さんあるんですよ、キャベツね。はい、沸騰してきましたらコトコトと1時間から2時間本当ほっといてね、これキャベツからも水が出ますし、はい、まあアクは少し出ますけど、そんな出ないと思いますので、まず沸騰したら、中火でコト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 と、1時間煮てみます。はい、沸騰してきました。完全に一度完全に沸騰させてください。中途半端に止めると、味がぼけますので、必ず一度完璧に沸騰させてください。沸騰させないとね、結構生臭みとかね、そういうのが残っちゃうんです。必ずそこで沸騰するとアクが出ますので、そのアクっていうのは何ですか、そういう嫌な匂いとか味が出るのがアクでございます。それで完全に沸騰しましたので、中火にします。中火にこれから1時間煮込みます。途中で様子を見てみます。はい、皆さんまだ10分程度ですけど、はい、いい感じで煮えております。はい、こんな感じですね。1時間コトコトといきます。はい、30分経ちました。ちょっと様子を見てみます。おお、皆さん見てください。ほら、だんだんこれで30分です。ちょっとこのキャベツひっくり返しましょうかね。よいしょ。よいしょ。じゃあと30分煮込みます。はい、1時間経ちました。さあどんな感じでしょうか。じゃじゃじゃーん。おお、もうくたくたね。結構これくたくたですけど、これで1時間ですからね。お肉はどうでしょうか。
じゃじゃじゃ、うお、お肉もくたくたでございます。ね、もうキャベツも十分火が入ってますし、まあ、これから1時間コトコトと煮ても、もっとまあ、ヨーロッパ的にはね、まあ、我々日本人的にはこれぐらいの硬さがいいんですけど、もっとヨーロッパではべちゃっていうんですか、そういう田舎料理は。ですから皆さんお好みでこの後30分もしくはまあ、1時間多いかもしれませんけど、あと30分ぐらい煮ても全然 OK でございます。では、仕上げにパセリを入れます。はい、茎も入れます。そしてお芋も温めます。お芋はもう完全に湯がいて火が通っておりますので、温める程度です。はい、最後の味の仕上げをします。ね、お水と白ワインだけですからね。こんな感じでしょう。野菜の甘み、ちょっと強めに塩コショウします。はい、黒コショウです。はい、これで出来上がりです。じゃじゃじゃん。まずキャベツですよね。うお、見て。そしてお芋。これ必ずこれにはね芋を付け合わせにつけるということです。そしてこの汁ね、この汁をたっぷり。まずこのね、やっぱりこの汁でしょう。でこういう天然の汁はね、ほんといくらでも飲めるし、いくらでも食べられるんですよ皆さん。めちゃめちゃ美味しいです。まずお芋ね、ほら皮付きで湯がいております。これキャベツの芯ね、いうふうに入れております。まあ、キャベツが美味しい。これからね、日本もキャベツがめちゃめちゃ美味しくなりますね。ちょっとこの黒胡椒は皆さんちょっと避けてください。噛むとカキンときますので。そしてこの羊油、うわ、これちょっとやばいんじゃないですか。ボイルしております。もう羊もとろとろです。皆さんこれ骨がついてますんで手でめちゃめちゃ美味しいです。今ね、皆さん本当に濃い味に慣れてますけど、こういう
本当にプレーンな薄味っていうかうまみ、薄味じゃないとうまみがキャッチできませんので、こういう味がこの汁たまりません。キャベツの美味しいキャベツだけでもうこれ全部で大体5人ぐらい前5人前ですからね。もうすごいですよね。今日は、ノルウェー産ということでスウェーデンの炙りソルトウォッカソーダ割りでございます。ウォッカです。ウォッカもかなりこれレシピがすごく上品なうまみの薄味なので、ウォッカもちょっとかなり薄めて飲んでください。キャベツの美味しさを堪能するにはこのレシピしかないですね。もうそしてやはり羊を子羊を焼いちゃいますとね、逆にその子羊のうまみがこの汁にこう溶け出すので、それはそれで深みなんですけども、このレシピは焼き色をつけないでボイルするというところがこの羊は個性的ですけど、このキャベツを超えないというね、これ素晴らしいやっぱり知恵なんでしょうね。そのノルウェーの焼き色をつけないでボイルしてキャベツの味を引き立てる、これはなかなかグです。優れものです。どうぞ、皆さんもこれから寒いノルウェーをイメージしてこのフォーリーコールでございます。羊のキャベツどうぞ、トライしてみてください。バッチリです。グーです。